プロはインパクトでは腰が目標方向を向いた下半身リードの形で打っている。しかしアマチュアは腰の動かし方がわからず、右に体重が残ってフィニッシュでバランスを崩す、いわゆる明治の大砲になっている人が多い。ツアー通算13勝の成田美鈴に、正しい下半身リードが身につくドリルを教わろう。写真、そんなに引っ張るの？成田美鈴のポッケドリルをチェック。私自身はあまり左右に体重移動せずに、左右のつま先とかかとを前後に踏み替えるように回転しているんです。でも、腰の回し方がわからない人には、私が高校時代に教わったドリルを紹介しています。まずクラブを左手で逆さに持ちます。普通に持つと重いし、ヘッドが走らなくて怪我のもとになるからです。そして、空いている右手は左お尻のポケットをつかみます。トップまで上げたら、そのポケットをギュンと右に引いてからダウンスイング。できるだけ速いスピードで振っていきますが、右に体重が残るとよろけてしまいます。左に踏み込みながら回転すると、速く振ってもフィニッシュでバランスよく立つことができるんです。特に右に体重が残る、明治の大砲、タイプには速攻性が高い。どう考えても人間は下半身の筋肉の型が強いので、飛距離も伸びますよ。成田美鈴1992年、千葉県出身。ツアー通算13勝。極度の不振から2022年に無期限休養宣言。男子ツアーで宮里優作のキャディーなどを経験して、ゴルフは嫌いになっていないと気づき、現在はツアーに復帰している。J-TEC と所属。黒丸飛んで曲がらない女子プロたちの中で、完成度が高いスイングをしているのは一体誰なのか。関連。